皆さんこんにちは、ババラーネ館へようこそ。ミンです。今回の動画ですね、私、まあ、先に言わせていただきます。泥酔状態、あのベロンベロンのベロンベロンお酒飲んでベロンベロンになってる状態で収録したものでございます。なのでね、普段の私とは全く違う、あのね、自分でドン引きするぐらいあのベロベロでした。ってことで、まあ想像以上に多分ベロンベロンですよっていうのと、まあベロンベロンになりつつも、あの理性をね保とうと、実況頑張ろうっていうところもね、まあ見ていただけたらなっていう感じでございます。ということで、本当に見るんですかね、ここまで見てくださっているということは。では引かない程度に、もうきつくなったらもうすぐに切っていいから、もうすぐ違う動画見に行っていいからね、っていうことで始まります。皆さんこんにちは、ババラーネ館へようこそ。みんです。やばい今ね、めちゃめちゃ酔っ払ってる状態なんですけれども、フレンドマラチやっていきたいと思います。さあ、入ってきてくれる方はいるのかな。マジで酔っ払ってる状態でございます。レイくんさん、ピカイチさん、バックさん、ブラッキーさん、羊のけいさん、鬼高丸さん、コインクバルさん、レイスを始める。よし、行きましょう。やばい、これ多分後日見て後悔するんだろうな。最初は Wii DK スノーボードクロスなんとかです。いやー、もうやばいよでもみんなと走っていくっていうね感じでいきたいと思います。多分幻滅する方もいるかもしれない。こんだけ酔っ払ってやばくないこいつみたいな。誰かに当たれ。よし、当たらない当たらないよ、誰にも当たってくれないよ。もうちょっとバナナも投げたい気分だわ。おい、あ、バナナ当たってくれたかもしれない。ちょっと待って、イカ投げるわ。イカを誰かに当てたい。やばい、ちょっと待って、本当にやばい、これ先が見えない、痛い、待って、誰かに当たってマリオ遅っ。ちょっと待って、これこっちで上がって、誰かに上がってからのね、これさ、みんなさ、私酔っ払ってるって分かってからのかなやばくない？ちょっと待って、みんなどこいるか分かんない、これ、待って、やばい、急がなきゃやばいかもしれない。ちょっと頑張る、やばい、待って、皆さんどこにいるんでしょうか。キラーが出てくれるほどにちょっとやばいかもしれない。先急ぐわ、もしかしたらこの動画出せないかもしれないぐらいやばい。ちょっとね、酔っ払いすぎてるかもしれないいや、きついよ、やばいよ。ブラッキーさんが目の前にいる。これはちょっと待って、何かアイテム2つ来てくれた。またキノコだよ、やばい。ちょっとこれはね、痛い。るいくんさんがまさかのなんか光ってるやばい、ねえ待って、一戦目から確定、順位が確定しました。オッケー、次は 3DS キノピオサーキット行きましょう。これは頑張ったらいけるかもしれないよ。マジ酔っ払ってるやばい、皆さんこれはいけるっていう可能性を信じていきたいと思います。酔っ払ってるから、そこだけは本当にごめんなさい。待って、私の相方は今ブラッキーさんなんですけれどもやばいね、滑舌が回ってないのが自分でもわかる。ちゃんと2で引っ張る、それはいつもわかってる、きっとわかってるね、ここでちゃんとるいくんさんが目の前にいるのがわかってる。バナナがあって、ちゃんと緑で、ん？緑のゴールねえ、どうしよう、こんな酔っ払ってる場合じゃないのに、めちゃめちゃ酔っ払ってる。いや、まさかこんな、ちょっと酔っ払うなんて思ってないじゃん自分でさ。ねえ、でもめっちゃ酔っ払ってるんだよ。ここを曲がって、ねえ待って、ここはダメだって、大丈夫、ここでね、だって赤いキノコが2個あるし、ちょっと待って、画面が見えないのピカイジさんがいたの見えた。ちょっと待って、赤いキノコで先に進むよ、ほら、で先に行く。
で、ここで上がってからはなんか、アイテムはゲットできるかな。大丈夫、ここで赤いキノコをゲットして、ほら、赤いキノコからのスター、スターを使っていけば皆さんに追いつける可能性がある。何かいいアイテムゲットできるかなって思ったけど、そうでもなかった。でもこのままゴールできるかもしれない。フィニッシュ5位、やば、自分やば。次は SFC お化け沼 1X です。あんま違った、退出しない、ごめん。本当に今日は参加してくださってる皆様ごめんなさい、酔っ払ってございます。いや本当にごめん、マジでごめん、酔っ払ってる。どうしよう、こんなに酔っ払ってるのマジで久々かもしれないってことで、まあ本当に酔っ払ってるから、語彙力がない、ファイナルレースでございます。頑張るよ、はい、引っ張るよ。2で1でほい、さあもう頑張る頑張る頑張る、頑張って1位を目指していきたいなーって思うんだけれども、ショートカットを目指してほい、ここでここで待って、左行きたいの、皆さんの左に行きたくて、ここでちゃんと頑張りたくて、こっち違うの、右行きたくないんだよ。ここで何位、3位5位、あやば、次あるじゃん、間違えてたんだけど、やばいよ、もう何も考えられない、やばい、皆さんお酒の飲みすぎには注意だよ、本当にやばいって、これお酒って怖くて。でここでちゃんとショートカットを使っていく、おーしゃーしゃー、痛い、ワークさん、ブラッキーさん痛いって。ここでショートカットからの6位、あれもっと上に行く予定だったんだけどな。1位ペアおめでとうございます。おかやんさん、ワックさん、ピカイチさん、ゆうやんさん、コインくばるさん、コングさん、お、全員揃ってる、ありがたい、ファーストレースでございます。やばくない、マジでさ本当に酔っ払ってるんだよ、このロケットスタート、これがねうまくできないほどに酔っ払っております。で左と右がわからない、どうしよう、みんなどうしよう、酔っ払っています、やばい、これはお酒の怖さがわかる動画でございます。で左も右もわからなくなると痛え、痛えよ、いつも通りのこの反応もできないというね。あ待って、サンダーが出てきてくれたってことは、これサンダーをしろってことでしょ、よし、これでみんないい感じにサンダー落とされたんじゃない、よし、ここでコングさんからのキラーになる、キラーになってからの、ここでねえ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 、私だいぶ遅れを取ってたんじゃないかな、ここでいいよ、ダッシュキノコ使って、いたいた、待て待て待て、これさもうちょっと待って、限界じゃない、うわ、フィニッシュ、はいや、マジ早い、私とペアになった方は良くない可能性がある、次はレースを始めますでございます。ん？ 3DS レインボーロードでございます。やばい、ほろ酔いマルチは良くない、ほろ酔いじゃないの、泥酔マルチなの、泥酔マルチでございます。待ってこれ動画に出せないわ、こんだけ酔っ払ってるの泥酔マルチ出せない、で待って、本当に良くないわ、オッケー、引っ張る、頑張る、ほい、ロケットスタートですら良くないから、ちょっと待って、普通の目じゃないのよ、ちょっと酔っ払ってて目が座ってる状態どころか、なんか何も見てない状態なんですよ。お酒は怖いよ、みんな、皆さん怖いです、お酒は、ちゃんと、あ、待って、みんなほら、お酒じゃなくて、なんだっけ、コイン配ってる、頑張れ、コイン配ってるからのスターでございます。皆さん、4位で今頑張って上に行くから、ピカイチさんに当たりたいな、当たれないか、痛いよ、私は、待って、違う、こっち行きたくて、はい、ノエインさんに当たると、オッケー、で、こっち、あれ右に道見えた気がしたんだけど、あれはまた別の道、全然わからん、やばいやばい、今回もやばい可能性が高い、ちょっと道が見えないとやばいよ、今ね
ちょっと机デスクにほぼ伏せてる状態で頑張ってる、生きてる頑張って生きてるよ。これはあ、なんか人引いた。ちょっとこっち行って頑張って、あ、ハトのボックス上行きたい。うん、下行きたくないんだ。こっち頑張って上行くからの、ここのハトのボックス痛い、やられたよ。黄色なんとか、黄色キャサリンだな。よし、黄色キャサリンからの早めに行きたい。8位です今。頑張ってここの上に乗って上に行きたい。ね、やばい、ちょっと本当に皆さんやばいかもしれない。ちょっと頑張って応援して、ここのまんま前に行きたい。上に飛んでいくからのあそこのスターリングをくぐりたい。今8位だからね、こんだけ泥酔してるとやばいから、本当にちょっともうちょっと頑張って、あの意識を保てとなるよね。うん、わかる、自分もなってる今頑張れよってなってる。だってスターが2つ揃うぐらいだもん。頑張ってって、やばいやばい、あともうちょっとやばい、皆さんやばい、これ操作してないって思われる、これはやばいぞ。 G が確定しました。よし、次は RMX レーマリオサーキット 1RX でございます。ファイナルレース、本当にごめん、私とペアになった方マジでごめん。ちょっとやばい、反省するわ。今頑張って、ちょっと頑張って走る、どうしよう、これはどうしようもない。ちょっと8位からの挽回を目指す。バナナ2個、これはやばいわ。ちょっと急ぐからの、ここ曲がっていく、ゆうやんさんが目の前にいる、痛い、土管邪魔だよ、今じゃないでしょ土管は。からのここでハテナボックスをもらっていく、でここでダッシュキノコを使ってからの、よーし、ここでショートカットをしていこう。ここで早く行けば何かしら変わるかもしれない、お願いします。ちょっと私何にも役に立てないのよ。からのお尻を守るはまた別の話になってきて、痛い、バックさんなんでそういうことするの。ここでお尻を守らずにここのまんま取っていく、2の2からの、ちょっと頑張って、やばい、これひどすぎたら本当に動画に出せないよ。てかもうすでにひどすぎるんだけどさ、このまんまこっちに行く、こっちで曲がっていく、もうちょっと本当にひどい、やばい、何にも見えない。キラーにやられからの、8位になりからの、こっちのボックスもらって何かいいアイテムが出てくるかなって思ったら、いや全然、これはやばいわ。こっち行く、ショートカットしてからの、上がっていく、で何かいいアイテムをもらいからの、さあお願い、本当にお願い、よし、これならまだいけるでしょう。ここでこっちに入っていく、お願い、8位じゃなくお願い、うわマジか、10位が確定しました。いや悲しい、あー本当に申し訳ない。ということで今回はちょっとごめんなさい、ここまでで終わりにしておきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。参加してくださった皆様もありがとうございました。ではまた次回お会いいたしましょう。バイバーイ。